ってこれちゃう。今日は生産性向上のための取り組みっていうお話をしていきます。まあ、生産性向上といってもですね、ざっくり言うとよくその、勘違いってわけじゃないですけど、別に不正解っていうわけではないんですが、よく思われているのがですね、生産性を上げましょうってなった時に、どうしても売上を上げることとか利益を上げることっていうところに着目が行きがちなんですけれども、実はですね、業務時間を削減するっていうことも一つ生産性の向上だったりするんですよね。同じ作業でも1時間かかるものを30分でやるのとやったら全然こう効率が違ったりするじゃないですか。その業務時間を削減するために、今からご紹介するような、15個のですね、取り組みっていうのを、今日ご紹介したいと思います。この中には僕がやっているものもあれば、僕がですね、実際にどんなことやってるっていうことを友人とか、会社の方とかに聞いて、アンケートを取った結果、効果性が非常に高そうだなと思うものを、今日はご紹介をしていきます。はい。でこれは単にその仕事の時間がその確保できるとか、売上利益に直結するっていう話だけではなくて、皆さんの生活にも、つながってくるんですね。皆さん自身の生活の質を上げていくため、ついついダラダラと無駄に過ごしてしまっている時間っていうものを、例えば自己投資のものに当てたりとか、情報収集に当てたりとかっていう、時間を捻出するための動きだったりもしますので、ぜひ参考にしていただけたらなというふうに思います。ということで、まず一つ目なんですが、一つ目ですね、スマホからゲームを全部削除すると。僕もですね、これね、5月の終わりくらいまでドラゴンクエストモンスターズのスーパーライトっていうのをもうずーっとやってたんですよ。朝起きて速攻ログインボーナスもらってとかってやってたんですけど、やっぱりね、あれをこういろいろ考えてたら、もう1日1時間とか2時間とかすごい無駄にしてるの、そこまでやってない、いないと思うんですけど、1時間2時間とか無駄にしてたんで、もうゲーム系のアプリは全て削除しました。唯一残ってるのがリバーシー、オセロですね、を、旅行に行くと道中 の奥さんとの遊びの時間として残しているくらいで、普段は全く開けないやつなので、もう一番そのスマホのスライドの中の端っこに行ったりしてるんですけどね、はい、くらいでスマホからのゲームを全部削除しました。で、今その時間を何に当てているかっていうと、移動時間だったらゲームじゃなくて今撮ってるような YouTube の動画に、字幕をつけたりですとか、編集をしたりとか、あるいはですね、こういった普段喋るようなネタ収集なんかにも当てたりすることができているので、だから最近ネタの質が個人的に上げれてるのかなっていうふうに思うのは、そういう時間をしっかりと確保することができるようになったからなんですね。はい。ということで、スマホからゲームを全て削除しましょう、アンインストールしましょうということでした。それから2つ目、テレビはですね、録画をしましょう。で、その録画したものを倍速で見ましょうということなんですね。拘束時間が半減しますし、ついついダラダラ見をしてしまっていると、チャンネルをこうね、いろいろ4ちゃんから6ちゃんから8ちゃんから10ちゃんってこうなんかいろいろ見てたとしたら、あのチャンネルも見て、このチャンネルも見て、やっぱ結果そう30分で切れるような番組っていうのも1時間2時間でダラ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 見てしまうので、これを見るって決めたらそれ録画してしまって、その30分の番組だったら倍速にして15分で見てしまうというような、そういうやり方をして、ダラダラ見を防ぎましょうということです。テレビは録画してみましょう。これが2つ目です。そして3つ目に、資料の保管場所っていうのは1つにしましょうと。例えばこれは学校に通われている学生さんもそうなんですけど、学生さんだったら自分自身の学習机、それから会社で働いている方だったら事務所の、机なんかに、どの書類を、どこに置いておくかっていうのもルールで決めてしまうんですよ。1段目には、この書類、2段目にはこの書類とかですね、3段目の大きいスペースには、例えば学生さんだったら A、国、数、D、社っていう順番に並べとくとか、都度その手に入った教科書とか、それからプリントとかっていうのをランダムに入れていくんじゃなくて、もう A 国数 D 社っていうふうにも入れてしまうというような感じで、保管場所っていうのは一つにまとめましょうということです。それから4つ目、これは電子マネーとかクレジットカードを使いましょうと。でこれはですね、社会人の方なんかだったら特にその分かるかと思うんですけど、銀行にお金を下ろしに行くと結構めんどくさいですよね。で、ATM めちゃくちゃ並んでたりとか、やっぱりそのやってる時間も限られているので、財布を使うっていう手間も、やっぱり発生してしまうと。でこれを、やっぱり使いすぎに注意する必要はあるんですけど、クレジットカードだったら、お金を下ろしに行くっていう必要もなくなりますし、電子マネーも同じです。チャージすれば終わりですから、それはもう移動時間に使えばいいって話なんですけど、でプラスですね、やっぱりポイントっていうのも溜まっていきますので、電子マネーは残念ながら6月
であのポイント還元というかそのパーセンテージ還元終わっちゃいましたけど、クレジットカードなんかでもやっぱり会社さんによっては 0.5% とか 1% とかっていうの還元がなんか使えるじゃないですか、各会社さんによっていろんなその特典がついてますけど、っていうのでやっぱり単純に1万円使ってそのまま1万円出し切ってしまうのと、1万円で 1% の還元ついて100円お得するってなったら、それが生涯で、何百何千万っていうお金使った時にやっぱり数万円数十万円って差が出てくるので、まあ、こういう部分でもぜひ電子マネーとかクレジットカードを使っていただくのはいいんじゃないかなというふうに思います。当然そのお金を下ろしに行くっていう時間を換算した時にはやっぱ何万円っていう差は出てくると思いますので、そういう意味でも、ぜひ、意識して使ってみていただけたらと思います。それから5つ目、 Kindle を使いましょうと。これは本を読む方に限定してのお話になるんですけど、やっぱり大量の本持ち運ぶって5冊10冊ってカバンになかなか詰めきれないんです。詰めきれないので、まあ、Kindle の薄い、ね、iPad みたいなやつで1冊でまとめることができますから、でかつですね、いろんな本を入れておけるので、この本外れたなとか、この本ちょっと退屈してきたなと思った時に変えたくても、紙の本だったらかさばるから1冊とかせいぜい入れて2冊なんですけど、 Kindle だったらすぐに違う本をダウンロードしてとか違う本に切り替えてっていうのができますので、 Kindle は結構おすすめだったりします。はい。であとは最近 Amazon なんかでもかなり本によって100円200円安かったりしますから、ね、そういう意味でも経済的にお得かなというふうに思います。それから6つ目、物の置き場所を決めましょうということで、まあ、整理が楽ですし、まあ、不要なものっていうのも捨てやすくなります。あれこれ何に使ってたっけっていうものが意外とこう目につきやすくなったりしますんで、整理する場合、置き場所っていうのを決めておくと非常にいいと思います。探す手間も省けますしね。はい。それから、7つ目、これは会社の近くに住みましょうっていう話なんですけど、まあ、なかなかその引っ越しの都合とかっていうのですぐにはできないかと思うんですけど、これから転職をするとか、これから、まあ、学校に通うとかですね、それから新卒をで、来年の4月から会社になられるっていう方々、ぜひ通勤時間結構ですね、ライフハックの一つだったりするんですけど、もう満員電車に揺られとかですね、車移動だったら車で交通量が多くて渋滞に捕まってるとか、毎日ストレスですし、その時間結構無駄だったりするんですよ。でお金よりもやっぱり時間の方が人生で大事だと思いますんで、そういう意味では僕もですね、新卒の時は会社から家から歩いて5、6分のところのマンションを借りてですね、会社に通ってましたし、はい、まあ、そうは言っても7時くらいには出てですね、7時、6時半、7時とかには出て、一番最初とか2番目くらいに来て仕事はしてたんですけど、まあ、その話はどうでもよくて、やっぱり5分、6分って帰りがね、気持ち楽なんですよ。もうすぐ家みたいな感じだったんで、はい、今はですね、ちょっとドアトゥドアで1時間くらいのところに通ってるんですけど、その時間をですね、僕は今動画の編集とかに当てれてるんで、まあ、全然苦ではないんですけどね、まあ、できれば会社の近くに住む方が、何もなく手持ちぼさかに過ごすくらいだったら、はるかにいいですよっていうお話です。それから8つ目ですね、メモアプリを使いましょうと。やっぱり紙をいちいち出してメモ出して、メモじゃない、ペンを出してっていう風にカキカキカキってすごく丁寧には見えるんですけど、やっぱり面倒だったりしますんで、スマホ1台出してスッスッスッってやる方がはるかにいいです。で今だったら手書きでできるものもあれば、要はスマホの画面に手書きですることもできれば、図を書くことができるような無料のメモアプリなんかっていうのもあったりします。で打つのがいいのか書くのがいいのか図を描けるのがいいのかっていうのをいろいろ吟味してみて、ぜひ、メモアプリでも使ってみていただけたらなというふうに思います。僕個人は結構これ重宝したりしてますね。はい。9番目、それから予定はですね、もうスマホに一本化しましょうと。スマホにカレンダーってついてるじゃないですか、まあ、それがまあ見やすい見やすくないって好みの差はあるんですけど、 G カレンダーに入れたりとかっていうのを Google カレンダーに入れたりとか、いろんなカレンダーに突っ込んだりとか、あるいは手帳を持ち歩くことがあって、もう不要なので持ち運びやすいものを、そして取り出しやすく確認しやすいものっていうのにも一本化してしまう方がはるかにいいというふうに思います。手帳だったらペンを持ち歩く必要もなくなりますしね。まあそんなところです。それから、10個目、これはですね、紙です。はい、紙。眠気との戦いっていうのは無駄です。で最大、まあ、大体15分から18分の睡眠をぜひとってください。これは、まあ、寝る場所ってどこ通ったらいいのっていうのは結構難しい問題であるんですけど、学校の人だったらね、机に突っ伏して寝ても誰も何も言われないですけど、会社で突っ伏して寝るっていうのはなかなか行かないですから、まあ、残念ながらちょっとトイレとか休憩スペースみたいなちょっとね、狭いところや臭いところになっちゃうかもしれないんですけど、仕事の能率を上げるためには、まあ、場所を問わず15分ほどの睡眠をとってみていただけたらと思います。20分超えると完全に体が睡眠モード、休憩じゃなくて睡眠モードに入ってしまうので、それは注意してください。20分以上の睡眠ではなくて15分までを限度として睡眠をとってください。
ください。それから11番目に、ながらと、マルチタ、ながらで何かをすると、これ作業レベルですね。例えばこれ生活の話なんですけど、マルチタスクっていうのは×です。いろんなことに手を出すっていうのは×なんですが、まあ、普段からされている方結構多いかと思うんですけど、歯磨きをしながらお風呂に入るとかですね、テレビを見ながらお皿を洗うとかみたいな感じで、何かその作業レベルで同時に処理こなせるものがあれば、処理してこなせるものがあれば、まあ、ぜひやってみてください。これでまあ生活の一部でも30分くらいは時間が省略できるんじゃないかなというふうには思います。それから12個目、休日こそ早起きということで、やっぱりですね、休日も1週間の疲れが溜まって、ついつい例えば平日だったら6時とか7時に起きているのを10時11時に起きてしまうと、やっぱこの 3,4 時間の差っていうのは大きかったりしますので、ぜひですね、平日と同じような過ごし方をして、平日普段できていないということを、いろいろとやっていく、スタートアップの時間にぜひ当てていただけたらと思います。僕もですね、ジムに通うまではどうしても10時とかっていう、そういう結構遅めの時間に起きてたんですけど、今はもう、7時、8時とかに起きてですね、で8時半くらいからジムに行ってっていうので、やっぱり無駄にしてた1時間、2時間っていうのをしっかりと体を鍛えるというところに移すことができたので、非常に時間効率うまくですね、使えてるんじゃないかなって個人的には思ったりします。それから、13個目ですね。あと3つです。13個目、通知は切ると、携帯の通知ですね。もう LINE が来たとか SNS の新しい新着情報が来たとかでも、これいちいち気にしたらもうストレスで仕方ないので、これは来て自分の見たいタイミングでスマホを見た時に、あ、なんか来てるなっていう、まあ、その確認程度にしていてもらえたらいいんじゃないかなと思います。気になる時間っていうのが、その他のものにもその作業のこう効率への影響を与えてしまったりするんで、これは結構鬱陶しいですよっていうので注意してもらえたらなと思います。それから14個目ですね。食事は腹8分目にしましょうと。これね、僕なかなか守れないんですよ。これ友人から聞いたんですけど、よく腹8分目で満足できるなと思って、これはもうちょっと僕なかなか難しかったりするんですけど、やっぱりお腹が苦しくて、食べ過ぎてお腹が苦しいっていう時間が続くのがやっぱ無駄っていうことなんでしょうね。はい。なので僕はもうこれは注意しなくちゃいけないなと思うんですけど、もし食べ過ぎの方ですね、やっぱり食べ過ぎると体にも良くはないですから、食事8分そろそろ満足するくらいかなっていうところで、もうちょっといけるなじゃなくて、そろそろ満足くらいかなっていうところで選ぶのがいいんじゃないかなっていうふうに思います。そして最後、15個目ですね。つまらない本は読むのやめましょうと。なんか本を読む中でこう1から10までこう一言一句見逃さずにきちんと全部読んでいかなくちゃいけないっていうふうに思って読書している方もいらっしゃるんですけど、あなたにとって必要のない情報、知的刺激を与えてくれないような本っていうのは読むだけ無駄ですから、この本読んでて面白いなとか、これ使いたいなっていう情報が入っていない本だったら、もうその場で閉じてブックオフ走ってください。もうそっちの方がはるかにいいと思います。ということで、15個のライフハックをご紹介したんですが、皆さんの仕事や生活の中で活かせるもの、何かヒントありましたでしょうか。15個全部やりましょうっていう話じゃないです。何か一つでもやってみて、生産性効率につながるですね、売上利益アップとか業務時間を減らすとか生活の無駄な時間を減らすっていうものにつながるものがあれば、ぜひ実践していただけたらなというふうに思います。僕も15個やっているものじゃないです。特に14個目に紹介した腹8分目ってなかなか守れてないところなので、僕自身はですね、8月からちょっと食生活も変えようというふうに思ってますんで、残り10日くらいですかねは、食べたいものを食べまくって、で8月からはちょっと食べたいものを食べる頻度を下げつつ意識して、食生活改善していきたいなというふうに考えております。ということで、本日も最後まで動画をご視聴いただきましてどうもありがとうございました。また次回お会いしましょう。お疲れ様でした。さよなら、バイバイ。本日も動画を最後までご視聴いただきましてありがとうございました。この動画が面白かったな、役に立ったなという方はですね、ぜひグッドボタンと、それから下のチャンネル登録ボタンもお願いします。それから皆さんの強みを引き出したりとか、あるいは伸ばしていく、そんなですねコーチングもやっています。興味のある方、セッションを受けてみたいという方はコメント欄、もしくは Twitter の DM からお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。お疲れ様でした。さよなら、バイバイ。